映画の見過ぎじゃない？300人委員会という名前が実際にセルンの資料にあった。そうだけど、なんだかマユシーは怖いよ。ハッキングがバレたらガチで僕たち消されそうだよね。バレるようなヘマはしてないけど。それにこれが何よりも問題なのだが、公表してしまったら、もう好き勝手に D メールが送れなくなるではないか。あんたね。この夢の装置をそう簡単に手放すものか。俺は法王院教魔、時空を支配する狂気のマッドサイエンティスト。望むのはそう簡単。ダメだこいつ、早く何とかしないと。え？え？ん？え？No, I never actually watched that. Kilo Mega Giga Terra Peta Exa. Wow. What? Christina, omae, Atto Channel.うるさい。それ以上言うな。そんなわけないから。そういえば誰よ。セルンへのハッキングはその後、さらに進んだか？ああ、今はセルンの膨大な資料を漁ってるとこ。翻訳しながら全部読むのに何年かかるやら。一応重要そうなところはマキセ氏に渡しておいたけど、まあ基本的には僕にはもうやれることはないよ。セルンは今や僕の思いのまま。お前が味方でよかったとつくづく思うよ。それでクリスティーナ、翻訳状況について報告を。そのいちいち芝居がかった喋り方、どうにかならない？なんか軽くイラッとくるのよね。イラ？クリスちゃん、あのね、オカリンの幼なじみとして教えてあげると、オカリンの喋り方はね、そのうち慣れちゃうよ。そのうちっていうのが10年後じゃないことを祈るわ。お前、この俺と10年来の付き合いをしたいというのか？それはつまりこのラボに骨を埋めるという意味。皮肉よ、皮肉。そうか。うん、ではさっさと報告しろクリスティーナ。出なければお前のことをネラーと呼ぶ。違うっつってんでしょ。一応時間を見て翻訳は進めてるけど、今のところタイムマシンに関する目新しい情報はなし。やっぱりセルンも問題の解決策を見つけようと四苦八苦してる。誰？他に成果は？成果じゃないけど、今セルンは実験の真っ最中みたいでさ、
ちょうど LHC がフル稼働してんだよね。そこに割り込んでこっそり使わせてもらえないかなって模索中。嘘。それってすごいの？すごいどころじゃない。とんでもないことやらかそうとしてるわね。スーパーハカー、恐ろしい子。おいクリスティーナ、お前わざとだろ。何のこと？でもまあ、それができるようになったところで使い道なんてないだろうけどな。作戦は順調だな。第三段階にはいつ入れる？第三段階って何ぞ？セルンがひた隠しにしている禁断の領域、そこに隠された闇を暴くことに決まっている。日本語で OK。 IBN5100 で構築されたデータベースがあっただろう。そこへのハッキングにはもう着手したのかと聞いているのだ。ああ、それは無理って言ったじゃん。 IBN5100 さえあればなんとかなるんだろう。なる。でも逆に言えば、だからこそ手も足も出ないわけで。ん？IBN5100 は俺が手に入れてきただろう。まだ触ってもいないのか？え？手に入れてきた？Oh, that's what Shining Finger changed, huh?私も聞いてないわよ。手に入れたなんて話は。バカな！That's what it changed. ない。IBN5100、ここに置いてあったのに、どこに消えた？何を鳩が豆鉄砲食らったみたいな顔している！柳林神社に奉納されていた伝説のレトロ PC だ。お前たちもよく知っているだろう。そんなの知らないよ。柳林神社に奉納って、そんなアホな。幻覚でも見てたんじゃない？最近暑いから。Shining finger. Yeah, there we go. I have to send a message to her. まさか、ジョン・タイダーか。そうだ。タイダーの目的は IBN5100 を手に入れることだった。すでに俺は何度かコンタクトを取っている。しかし、どうやって俺の個人情報を手に入れた？
落ち着け。順序立てなくていいから、思いつくままに一つずつゆっくり話して。分類整理は後からでもできる。IBN5100 が消えたのは、これまでに過去を改変した誰かの影響かもね。おお、俺の話を信じてくれるのだな。でも私の主観では、これまでに送った D メールは些細な内容ばかりよ。最初に電話レンジちゃん